こんにちは、Tです。今日も動画ご視聴いただきありがとうございます。本日はパッと目を引くサムネイルの作り方をご紹介したいと思います。よく僕が使っている、文字を人物や物の背景に写すというやり方のサムネイルですね。こちらの作り方についてご説明したいと思います。とっても簡単なので、 Photoshop を持っている方ぜひ参考にしてみてください。はい、それでは説明していきたいと思います。Photoshop に、写真を埋め込んでいくんですけれども、これは昨年公開したマイイヤー2019の、サムネイルの元写真になります。まずはですね、こちらにテキストを入れていきたいと思います。横書きの文字ツールですね。はい。で、そして、マイイヤー2019と言っていきます。はい。で、そしてまあいい感じに大きさも調整して、はい、200とかにしておきましょうかね。で、真ん中に調整をいたします。そして、この場合は四角の長方形ツールも一緒に入れておきます。そうすることによって、よりこの文字が、際立ったような表現をすることができます。こちらも同じように中心に持っていきます。はい、こんな感じですかね。はい。で、ここからするべきこととして、この、被写体、まあ私自身なんですけれども、の重なっているところを消していく作業に入っていきます。はい、こちらの消しゴムツールを使っていきたいと思います。はい。で、まずここをクリックしていると、こういう風な、シェイプをラスタライズしますかっていう表示が出るんですけれども、こちらは OK をします。はい。で、今の時点では実はこれは長方形のツールが選択されていますので、はい、長方形の方を消していきたいと思います。この時点で文字は消えないです。で、消していきます。こんな感じですね。黒の被写体と重なっている部分だけ消していきます。はい、結構細やかな作業になってきます。この左上のところでこの大きさも変えることができるので、やりやすいように変化させてみてください。はい。で、そして次は文字の方ですね。マイヤー2019の文字の方を消していきます。で、先ほどと同じようにこちらも OK を押してください。はい、こんな感じにポンポンポンと消していきます。この縁の部分が結構難しいかなと思うので、ここはズームをしながら消していってください。はい。こうすると被写体の反対側といいますか、奥に文字があるというような感じの表現になってきますね。はい、こんな感じにできました。一応文字は隠れてるんですけれども、まあ読めるような感じになってますよね。マイイヤーという、まあ、タイトルでマイイヤー2019っていう風に表示をしてたので、はい、これは読めるような感じかなと思います。はい、結構細やかな作業ですが、結構単純な仕組みです。はい、以上がパッと目を引くサムネイルの作り方になります。すごく立体感もあって、これは結構使えるんじゃないかなと思います。Photoshop 持っている人は必見です。今日の動画が良いと思った方はぜひ、グッドボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。本日も動画をご視聴いただきありがとうございました。